はい、望月凛です。今日は社会心理学者であるハイディ・グラント・ハルバーソンさんの書かれたやり抜く人の9つの習慣、コロンビア大学成功の科学について解説していこうと思います。ん？なんだその目は。お前は何かやり抜いたことあるのかって聞かれそうだったんで警戒してました。じゃあ何か達成したいことはあるか。実は資格の勉強をしてて半年後に試験があるんです。でも勉強しているうちに誘惑に負けそうになったり怠けそうになったりしちゃって、僕思うんですけど、目標を達成できるかどうかって結局その人がそれに向いていたってだけじゃないですか。確かに高い目標を達成した人に対して才能の問題だと考える人は多い。しかし調査によってこれが才能の問題ではないことが分かってきた。実はこれらのやり抜く人たちには共通する思考や行動パターンがあったんだ。つまり才能があったから成功したのではなく、ある思考や行動を実践していたから成功したというわけだな。この本はその目標を達成できる人に共通する思考や行動を9つの習慣にまとめて紹介したものだ。なるほど、これを実践すれば僕も目標達成できるようになるってことですか。その通りだ。今日の授業はお前のように才能がないから目標達成できないんだと諦めている人にぜひ聞いてほしい。はい、お願いします。いいだろう。では授業を始める。まず一つ目は具体的な目標を決めるだな。目標を立てる時には必ずこういう状態になったら目標達成という明確な目標を決めるんだ。目標が具体的になっていると自分の求める成功の姿がはっきりした形で見えるようになり、努力も継続しやすくなる。例えばただ痩せるという目標を立てても具体的に何キロ痩せたら成功と言えるのかが曖昧になっていると頑張り続けるのは難しいだろう。また人は必ず飽きる時や心が折れる時、サボりたくなる時もあるだろう。そんな時目標が曖昧だとどんどん目標を下方修正してしまう。しかしあらかじめ3キロ痩せるのような明確な目標が決まっていれば、目標がブレずに最初の目標に向かってやり抜くことができるんだ。次の習慣はいつ何をやるかをあらかじめ予定に組み込んでおくということだな。やり抜くことができない人間はこれをやろうと思っていてもそれをいつやるのかまで明確になっていないことが多い。だから他の人に集中を邪魔されたり他のことに気を取られたりして結局できなかったという状況が発生する。それものすごくわかりますね。勉強しようと思ったけど友達に遊びに誘われて出かけちゃったり。そんなお前にイフゼンプランニングを教える。何ですかそれ。イフゼンとはもしこうなったらこうするという意味だ。このようにこうなったらこの行動を行うということをあらかじめ予定に組み込んでおくんだ。例えば毎日10時になれば机に向かって試験勉強を始めるという具合だな。この場合だとイフが毎朝10時になったら、前が机に向かって試験勉強を始めるとなる。こう決めておけばいつ取り掛かろうかなと考える必要もなく、この時間になったら始めるぞとやりたいことに取り掛かることができる。次のポイントは日々どれだけ進歩したのかを確認するということだな。ただがむしゃらにやっても自分がどれだけうまくいっているのかがわからなければ、努力の方向が間違っているのかもわからないし、行動を見直すこともできないだろう。目標に向かって近づいていることを実感できなければやる気も徐々にそがれていってしまう。これを解消する方法として定期的に他人からフィードバックをもらうか、自分自身で進捗状況をモニタリングするといいだろう。誰かからフィードバックをもらうのであれば家族や友人など近しい人でももちろんいいが、目標の分野で成功を出している人に頼むのも有効な手段だ。だがフィードバックの際には一つ注意すべきことがある。これまで思考ではなくこれから思考を重視するということだ。これまで思考とはこれまでどれだけやってきたのかに目を向ける思考のことだ。逆にこれから思考はこれからどれだけやらなければいけないのかを重要視する。例えば10キロダイエットするという目標を立てたのであれば、ここまで6キロ痩せたはこれまで思考、ここから4キロ痩せねばならないというのはこれから思考というわけだ。問題なのはこれまで思考の強い人は早い段階で達成感を感じてしまうために気が緩みやすいということだ。第4の習慣は現実的楽観主義になるということだ。簡単に言うと楽観的でありつつも現実的な視点を捨てないということだな。目標達成に対して楽観的に考えるのは確かに大事なことだ。しかし非現実的な楽
干視をすると失敗の確率が高まるということが研究によって分かっている。非現実的な楽観視とは、例えば目標は簡単に達成できる、欲しいものは簡単に手に入ると考えることだな。この場合だと楽観的すぎるがゆえに達成までの困難や課題が何も目に入っていない。ただただポジティブでいるだけだと、目標に向かって行動している中で何か問題につまずいた時にそのままくじけてしまいやすくなる。目標が高ければ高いほどそこにかかる努力を甘く見てはいけないんだ。現実的楽観主義とは、目標は達成できるというポジティブな気持ちを持ちつつ、しかし簡単には達成できないという現実的な視点も合わせ持つべきだということだな。あるダイエットに関する研究では、病的に肥満な女性たちにダイエットプログラムに参加してもらい、参加者には事前にこのダイエットに成功できるかと質問をした。成功できると答えた人は、わからないと答えた人よりも13キロ減量することができた。それだけ聞くと、やっぱりポジティブでいることが大事な気がするんですけど。面白いのはここからだ。実は事前の質問では、食べ物の誘惑に打ち勝つのは大変だと思うかということも質問していたんだ。実際にプログラムが終わった後の結果は、簡単に打ち勝てると答えた人の方が、そう簡単にはいかないと答えた人よりも13キロも重いままだったんだ。目標は達成できると信じるのはもちろん大事だが、まずは自分の前に立ちはだかる課題や困難をしっかり見つめて、現実的な考えも持つようにしよう。次に大事なことは、今できなくてもできるようになると信じることだ。いいか、目標を立てるときには、今何ができるのかではなく、これから何ができるようになりたいかを考えて目標を立てるんだ。目標には2つのタイプがある。証明ゴールと成長ゴールだ。証明ゴールとは、自分はそれをする能力があると証明するための目標のことだ。つまり自分の能力の範囲内で設定する目標ということだな。もう一つは成長ゴール。これは今はできない部分に目標を設定し、能力を伸ばして今までできなかったことをできるようにするためにある。でも自分の能力より上の目標を設定したら失敗する可能性が高くなりますよね。失敗するのは嫌なんですけど。実は証明ゴールよりも成長ゴールの方が失敗する可能性は低くなるという研究結果が出ているんだ。証明ゴールは自分の能力の中で設定する目標だから、できて当たり前の目標になってしまう。そんな状況では何か課題が生まれた時に、失敗したらどうしよう、正しいことをやっているのかという不安に苛まれやすくなる。そうすると自分の能力を十分に発揮できずに失敗を生みやすくなってしまうんだ。逆に成長ゴールでは、目標に向かっていく時に出会う困難を全て学びとして捉えることができる。つまりポジティブな状態で自分の能力を最大限に発揮しながら問題に取り組むことができるんだ。固定的知能感にとらわれないということについて説明する。人間の知能に対する捉え方は2つある。固定的知能感と拡張的知能感の2つだ。簡単に言うと、固定的知能感とは、人間の能力は生まれつき持ったもので、そこから成長することはないとするもので、拡張的知能感とは、能力は経験や努力によって高めることができるという考え方のことだ。何か物事がうまくいかなかった時、固定的知能感の人は自分に能力がなかったせいだと考えがちだ。だからやっても無駄だと早々に見切りをつけて諦めてしまう。それに対して拡張的知能感の人は、努力不足だった、戦略を間違えたなど、自分の努力や行動に責任を感じる。彼らは成功は自分の頑張り次第と信じているから、自分の行動を見直して努力を続けることができる。7つ目は、意志力を鍛えるということだな。意志力が弱まったなと感じたら、身の回りの鋼の意志力を持つ人を思い浮かべてみるんだ。これだけで意志力が高められるということが実験によって証明されている。もう一つは自分へのご褒美だな。これは何でもいい。好きな音楽を聴いたり、好きな動画を見たり、自分の気分を盛り上げてくれることをしよう。自分にご褒美をあげることで意志力も回復するだろう。また筋肉が筋トレによって鍛えることができるように、意志力もトレーニングによって鍛えることができる。例えば早起きするとか、スイーツを1個我慢するとかだな。いつものお店で選んだことのないメニューを選んでみるとかでもいいだろう。なるほど、意志力を必要とすることをやってみるってことですね。その通りだ。
意志力は使えば使うほど強くなる。日頃から普段やらないことをやる癖をつけて意志力を鍛えていくといいだろう。ただどれだけ意志力を鍛えても限界はある。自分を追い込まないということにも気をつけてほしい。意志力に頼りすぎないということも大切だ。誘惑のある状況はなるべく避けて意志力を無駄に使わないようにしよう。例えば禁酒をしようとしているのに飲み会に行ったら当然お酒が飲みたくなる。お酒を断るのにも大きな意志力を必要とするだろう。それなら初めから飲み会は断っていかないようにすれば余計な意志力を消耗することもないってわけだ。最後のポイントはやりたいことややるべきことを考えるということだ。白熊のことを考えるな。こう言われると白熊のことを考えないようにしなくちゃいけないのになぜかそのことばかり考えてしまわないか。これと同じようにやめるべきことについて考えると頭は逆にそれを意識してしまうんだ。酒をやめるだけだときっとお酒のことを考えてしまうだろう。ここで有効なのがさっきも紹介したイフゼンプランニングだ。例えばお酒が飲みたくなったらお茶を一杯飲むといったような感じだな。そうするとお茶を一杯飲むの方に意識が集中することになってお酒で頭を支配される状況を避けることができる。大事なのはやりたくないことから意識をそらすことですね。その通りだ。やりたくないことはイフゼンプランニングに変換する癖をつけておこう。それでは今日の授業は終わりだ。ありがとうございました。